よっしゃーゲームやっていくぜ。どうもライスゲームズのライスでーす。よっしゃー、さて8月にね、8月にもうすぐなるから、あれだよな、デートにな、めっちゃ誘わないけん。こっからはね、マジでね、もうね、ミスっちゃいけんっすよ、マジで。ということで、まずカエデコちゃんを、遊園地に連れて行きたいと思います。なので電話します。さくらちゃん、僕とジェットコースター行こうよ。いいでしょ。うるさい、急いでる、知らんわ。8月1日。でこれね、実はね、これテイク2回目なんだけど、どうしてもね、ジェットコースターが出ないなみたいな、遊園地が出ないなと思ったら、こっちあったんだよ。海もちゃんと行けるんだよ。なんだよ、知らなかったよ。こっちあったのかよ。ずっと調べてたわ。そりゃ見つからんわ。こんな簡単なところわからんわ。とりあえず遊園地行こうぜ。はっ、その日は、お、来たー。よし、やったぜ。絶対行くよ。やったぜ。はい、セーブしまーす。イエーイ。で、ちょっと体調が悪いんで、あれだ。休もう。とりあえず体調がね、ちょっとね、低すぎる。36はちょっと低いんだよね。で、ちょっとね、根性が高いからね、もうそろそろね、あいつホムラが来そうな感じがするけどね、こればっかりはしょうがないんだよな。寝るしかないよな、これは。寝るしかないな、これは。あー、来るか、ホムラ。あ、違った。あいたー。セーブしてあれしてるし、寝てるから、とりあえず電話しよう。電話で、かえでこちゃんの、ナイトパレードだな。はい、そうです。あれ、もう一回お願いします。もう一回ね、もう一回お願いしますよ。遊園地行きましょう。だあ、バカ野郎。はい、リロード。お、来た、2回目。やったぜ、2回目できた。やったぜ。いいよ、絶対行くよ。やったぜ。よっしゃ、ここでセーブ。ただね、ちょっとね、頭が悪い感じになってるから、ちょっと、ね、能力ちょっと低いんだよな。まあこればっかりはしょうがないかなと思っております。まあ能力値は低くても多分大丈夫でしょう。大丈夫大丈夫、いけるいける、俺ならいける、大丈夫、俺ならいける。あー、びっくりした、八重さん。あぶねー、危ないぜ、バカ野郎。何か急用？急用です。あれ、15日誘えねえな。あ、なんで。よいしょー。で、ここでなんか電話してもあれなんですよね、なんか15日誘えないので、ここでちょっと電話番号をね、別の人に教えてもらおうかなと思っております。で、この18日、17日は多分誘えなくて、18日に、八重さんに電話すると。この時に15日の海に行けるはず。今回は海です。お、来た、やっぱりね。17日は無理なんだ。なるほどね。じゃあ電話しまーす。というか、海に誘います。はっ、予定は、うわー、はい、リセット。その日は、お、来たー、海来たー。その日は空いてるからいいよ。やったぜー、2回目。いいね、結構OK してくれるな。いいね、これめっちゃいいぞ、セーブショー。やったぜー。で、あれなんですね、期末テストって、若干ですが、能力値っていうか、テストの点になんかブレがあるそうですね。なんかまあまあの時とダメな時がね、結構あってね、ちょっとびっくりしたんですけどね。まあ全然大丈夫でしたね。よっしゃー、とりあえずどうしようかな。はい、で、ここで、次はね、28日の花火大会、かえでこちゃんを花火大会にね、誘いたいなと思っております。ご用のある方は発信音の後にメッセージを入れてね。マジで？これね、あれなんですよ、この時は、日にちが経たないんですよ。あれ、マジか。あ、どうしよう。え、いないの？
どうしようかな。これ無理じゃん。はい、ご用のある方は発信音の後にメッセージを入れてね。入れてねじゃねえよ。あ、マジか。どうしたらいいんだこれ。あ、困ったな。じゃあとりあえずとりあえずなんか適当にしよう。はい、そしてデートと。多分ね、20日18の日はね、おそらくね、向こうがね、あれなんだよな、部活なんだよな。はいはい、ここ丸連打でいいんだよな。でもはい、すごく似合ってるよと。で、バッチリ取って、金魚すくい！オッケー、いくぜ！で、これね、なんとなくわかりましたよ。だいたいね、6匹以上取ったらね、評価は高いです。うん。けど俺はね、もっとね、上手くなったから。これ水につける時間を短くすれば、いっぱい取れるっていうのがわかった。で、ね、ちょっとね、先読みするんですよ、先読み。あんまり早すぎるやつは取ったらめんどくさいので。ちょっと先読みで、うわー、ちょっと真ん中にいないすぎるな。こいつ取ろう、こいつ。この右のやつな。ほい。オッケー。ほい。オッケー。いい感じ。二人か、めんどくさいな。ほい。オッケー。うまい、ほい。オッケー。あー、ちょっとでも下手くそかな。ほい。おーいし。かっこいい。かっこいいでしょ。ほい。あ、やべ、ミスった。ほい。オッケー、あと1匹、あと1匹取れんな、これは。これはさすがに取れんな。ほい、あー、やっぱ取れんね。まあ6匹は取れたっしょ、これ。取れたよね。1、2、3、4、5、6、7。あー、やっぱ6匹限界なんかな。毎回6匹なんすよね。前取り、また来てくれよな。カメとか取りたいな。カメは無理だろうな、実際。てか、なんで金魚すくいにカメみたいなね。花火大会行けるかな。すごーい。イエーイ、尊敬しちゃうでしょ。そう、こんなんで尊敬されるのも嬉しいもんだな。はい、今日はすっごく楽しかったよ。やったぜー。ウィー。どうしようかな。一回寝るか。体調悪いな。はい、そしてここでもデート。こっからは俺初見だな。一日花火大会できなかったけど、まあいいかな。まあそれぐらいなら全然いいでしょう。あ、どっちだっけ。遊園地ってバス停？あれ、遊園地ってどっちだっけ。え、響きの駅だろ。ごめん、ずいぶん待たしちゃったよね。うん、全然おい、やったー。でも評価下がってるのか。うわ、結構優しいな。うぃー、いいねー。ここ遊園地、面白いアトラクションがいっぱいあるんだってさ。すっごく楽しい。確かにな。どこから行く？どっから行こうかなー。まあ、もうジェットコースターやる気満々だけどね。ジェットコースター乗ろうぜ。じゃ、早く行こう。いいねー。あー、俺も女の子とジェットコースター乗りたいなー。じゃあ、ジェットコースターに乗ろうか。ちょっと怖いけど、確かにな。怖くないのか。それはよかった。ジェットコースター乗ったらさ、足ブルブルになるよ。もうガクガクになってさ、ってなるけどな。で、ジェットコースターのシーンは飛ばそうかな。ここね、あんまり意味ないんだよね。はい、飛ばします。はい、飛ばせねー。あ、飛ばせる。やっぱり急降下するところが一番面白いよね。あー、確かにな。ちょっとね、心臓バクバクなるけどな、上に上がるよ途中は。おっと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 っ と, っとこれはどうしようかな。と、内臓が浮く感覚がたまらないよ。これがいいのか。すごいね。あー、俺2回目これだもんな。俺正直これがいいんだけど、まあ攻略情報はこれだな。うん、内臓が浮く感覚がたまらないよ。私もね、体が宙に浮いてる感じが大好きなの。イエーイ、知ってたけどな。お、ナイトパレードが始まるよ。本当だ、やっぱりこれを見ない。そうだよね。なんでそこだけ。いや、ちゃんとそこはうんでいいじゃん。キラキラしてて
まるで宝石に。君の方が綺麗だよとか言えばいいの。ないない、あと意味が分からん俺意味分からんわ。これはですね、あ、来た、これだな。うわー、キラキラしててのところだな。やっぱり一番上か。すごい電気代がかかってそうだねうわ、俺これ言ってそうだな。俺これ2番目言ってそう。俺絶対言うわ。いや俺2番目言うわ普通に。うわ、すげえ電気代かかってそうだ。絶対言いそうだわ普通に。せえわ、これだねやっぱりな。うん、すごく綺麗だね。ですよねー。今日はすっごく楽しかった。またきっと誘ってね。きっとだよ。あ、また誘うよ。それじゃ、私じゃねー。イエーイ、めっちゃ攻略サイト使ってる。一回セーブをどうしようかな。2ぐらいにしとこうかな。はい、と、もう一回、かえでこちゃんね。これは、どこだっけ？バス停でよかったかな？うん。これはバス停だな。あれ？いやー、ここで合っとるよ。ごめんなさい。私ったら、どうしたんだい？どうじゃなぁ、ほんとに。あ、あっとったらこうなるんか。うわ、怖いなぁ、さっきのやつ。すっごく楽しみ。で、今回は、観覧車に行こうかなと思っております。観覧車と。うん、じゃ、行こうぜー。まだ回ってる。よし、観覧車に乗ろう。物足りないような気もする。乗ってみなきゃわからないよ。高いとこから見る景色も気持ちいいよ。さあ、行こう。綺麗な景色だったね。まるで絵はがきみたい。すっごく感動しちゃった。だろ？うん。俺もすごく感動して言葉にならないよ。こんなん言わねえな。俺この選択肢全部言わねえな。そう、俺なんだか寂しくなっちゃったよってどういうことよ。どういうことや。どういうことや。多分これ上だな。でもこの観覧車ね、これね、20丸じゃないんだよな。なんでだろう。あ、20丸だった。あ、20丸じゃん。観覧車いいね。うん。俺も、すごく感動して言葉にならないよ。同じものを見て感動できるって、嬉しいこと。そうだよな。よっしゃ、バッチリ。完璧。お、ナイトパレード始まるよ。本当だ。やっぱりこれ。まあ、2週連続なんだけどね。お、BGM が違う。パレードパレード。俺も着ぐるみ着て参加したいよ。マジか、これか。あ、俺真ん中だな。やっぱり女の子だねがいいんだけどな。でも下だな。俺も着ぐるみでも着て参加したいよやっぱりそう思う。飛び入り参加してないのかな。ないな。これね、あの二重丸がないんですよね。ここら辺はランダムだからしょうがない。イエーイ、イエーイ、誘う誘う。じゃあねー。八重さんとデート。さあ行くぜ。それじゃあ響きの駅で八重さんを待とう。いいね。ごめんなさい。いや、今来たところ。よかった。じゃあ行こうぜ。いやー、気持ちよく晴れていいよね。潮風が心地いい。青い空、白い雲、やっぱり海はこうじゃなくちゃね。さあ、海岸へ行こう。あの、泳がないの？いや、泳がないでしょう。これか。準備運動が終わったら思いっきり泳ぐよって、すごいね。泳ぎはプールで十分さ。いや、でも実際俺この選択肢だったらあれだな、一番上だな。準備運動が終わったら思いっきり泳ぐよ。よかった。私、海で泳ぐの好きだから。おお、なるほどね。バッチリ印象できたぞ。やったぜ。今日は本当にありがとう。楽しかった。また絶対誘って。待ってるから。
ほうほうほう、いいな、八重さん。いいな、八重さん。ふう、響きのに戻ってきたぜ。じゃあ、ここで。じゃあねー。次のね、28日のね、花火大会がないのがちょっときついんだよな。まあ、しょうがないよね。なんか誘える時間がないけどな、正直。ここの22日で誘うんか。あ、やべ、セーブしてね。あー、そういうことか。ここで誘うんか。いや、多分一発でいけるやろ。一発でいけるはず。花火大会、あれ28日ない。しかもパレードミスった。マジか。あー、ミスった。あー、マジか。あれー、あー、デート誘ってなかったっけ。あー、そっか、22日の時にあれなんだ、八重ちゃんを遊園地に誘うんや。あー、ちょっとミスったな。ちょっと電話変えていい？うわー、ちょっと待って。お、あ、この花火大会は強制イベントなんだ。なるほどね。なんかさ、違うさ、会話ができて出てきたんだけど。あ、これ毎回違うんだ。なるほどね。ここランダムなんだ。キャー、もう最高の気分って言った後にの後の会話だな、これは。そうだね、俺も最高の気分だよが一番いいんだな。なるほどな。この一番上は絶対ないだろう。そうだな、あと1回くらいならガクとかなりそうだけどな。おっしゃ、マジか。あ、今ね、あの、ちょっとやり直してるんですよね。やったぜ。こういうの見れるっていうのをやり直して正解だったな。やったぜ。あ、じゃあこのナイトパワーのやつも、あ、ナイトパワーじゃねえよ。ナイトパレードのやつもあれなんかな。やり直しが効くんかな。やり直しが効くんかな、じゃなくて。あれだ。あー、やっぱちょっと違うね。なるほどね。はい、と、戻ってきました。この時に、誘うんだよな。あ、そう、28日は強制イベントの、祭りの日だから、花火大会の日だから、八重さんに電話して、遊園地に行こうぜという誘いを受けるという、誘いを出すというね。 OKOK で、前の日にちょっとね、セーブしてます。29日に、遊園地に誘うと。その日予定はい、ロードリロード。お、来たー、来ましたよー。それじゃあ8月29日でバス停で待ち合わせということで、よっしゃぜー、待ってるから。やったぜー、来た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 ー。よっしゃー、花火大会ね。よっしゃー、とりあえずこれでセーブだな。もうこれで確定しちゃっていいかな。いや、まだやめとこうか、ちょっと怖いな。で、とりあえず2位セーブして、全く関係ないところでセーブして、とりあえずやっていこうかな。そしたら、花火大会は強制イベントなんで、安心してできるね。あー、ちょっとストレスと体調が悪いんで寝まーす。そういえば今日は花火大会だったな。どうしようかな。女の子を誘う。さくらちゃーん。まあ、完全にこれ二股だよな。だってさ、デートする時点でさ、もう彼女に近い存在だろ。はい、そうです。ごめんなさい、ちょっと急いでるんだけど。え、ごめんなさい、今日はちょっとダメなの。バカな待って、残念じゃねえよ。待って、もう行かない、もう行かない、行かない、もう待ってよ待ってよ。あ、もうすっぽかすし、これ。あ、もう筋トレするし、筋トレするし、筋トレしてすっぽかすし、ふざけんなよ、おい。あ、でもセーブしてよかった、セーブしてよかった。じゃあロードします。はい、花火大会、女の子を誘う、行くぜ。いやー、現実もゲームも難しいな本当に難しいわ。なんで誘ってくれ。頑張れ頑張れライス、頑張れカレー、カレーライス。ごめんなさい、ちょっと急いで。あー、ちょっとやばいか。花火大会、来たー、2回目で来た、やったーやったーやったぜ。同じこと言ってるよ。早速出かけよう。急いで終わるにはあれやな、 OK してくれたな。やったぜ、超嬉しいんだけど。うえー、あ、さくらさん、花火大会なんて最高
最高にハッピーだぜやったぜ、浴衣着てくれたんだね。あ、はい、私も浴衣姿すごく可愛いよ。おお、とっても似合ってるようじゃないんだ。さくらさんを一層綺麗に見せてるよ。あ、結び方間違ってる。ハートダジックだだー。うわ、全部いいんじゃない。あ、罰はないんだやっぱり。うん、これやな、さくらさんを一層綺麗に見せてるよ。そんなどうしようかなって、どういうことや。あ、そろそろ始まるみたいだね。お、これ見ようか。これ初めてじゃない。ロード中、ロード中。初めてじゃないような気がする。花火大会な、ほんとな。花火大会あれだからな、今年の花火大会は台風でぶっ飛んだからなまあ関係ないけどさ、関係ないけど、俺仕事だから関係なかったけどさ。でもさ、花火なくてもさ、あれなんだね。なんて綺麗なの。普通に店は忙しかったもんな。びっくりしたわ。日本人に生まれてよかったなーなんて思わない。めっちゃ思う。これか、2番目か。うん、世界で誇れる技術だよね。思わないけど花火は綺麗だなってすげえな。思うよ、こうしてるときは。どういうこと。これだな。これ選択肢としては難しいよね。この2つで多分俺上選ぶかもしれんな、何も知らなかったら。まあとりあえずこれだな。うん、世界に誇れる技術だよね。そう思うな。時間だって忘れそう。綺麗だだろ。すっごく楽しかった。それじゃ私これで。イエーイ。もう最初の頃とかホムラからすげえ怒られてたのにな。よっしゃ、今回は八重さんとデートや。出てくぜ。じゃあバス停で八重さんを待とう。あれ、時間場所間違えたかな。びっくりした。よかった。毎回これなんだな。八重さんはちょっとあれなんだな、ちょっと遅れてくるんだな。いい天気。ほんとな。あ、ほんとだね。こんなにいい天気ならいろんなアトラクションが楽しめるね。さ、行こう。どこに行くの。で、今回は観覧車に行こうと思っております。じゃあ、行きましょう。行こうぜ。観覧車か。どうした。いいがな、いい眺めだよきっと。さ、乗ろう。観覧車って静かでいいね。確かにな。ああ、なるほどね。うるさい観覧車ってあったら乗ってみたいね。絶対ないわ。その分ちょっと退屈だよね。これも絶対ないわ。そうだね、下のあやんげが嘘のようだね。うん、噂話も陰口も何にも聞こえない。イエーイ。陰口聞くね、こっちもちょっとイライラしちゃうからね。あ、もうすぐナイトパレードが始まるよ。もうそんな時間。急いで行こう、A さん。前の方で見なくちゃ。うん。早く早くみたいな。手こうさ、腕をこう引っ張るような感じでさ、早く行こうぜみたいなね。そういう風なね、あれがね、見えるわ。で、ナイトパレードは、ただ電球がたくさんついてるだけなんだけどね。これ絶対ないわ。これさ、絶対ないやつがさ、何個かあるんだけど、大丈夫かな。まるで、映画のワンシーンのようだね。はい、下ですね、真ん中。まるで夢を見ているみたいだね。うん、夢なら覚めて。おお、これめっちゃ嬉しいんじゃないか。もうこれさ、彼女だろ完全に。だってさ、遊園地でさ、男と女がさ来とったらさ、完全にカップルだろうと思うだろう。また絶対誘って。絶対誘うますわ。神話みたいな。ここで。じゃあねー。はい、ということで、今回は、まあ、編集してちょっと短くなるのかわかんないですけど、まあ、こんな感じで終わろうかなと思っております。9月、10月はデートはなしなんですよね。で、文化祭もなしかな。文化祭もなしだから、
次は12月だな。12月まで基本的には何もない感じだな。はい、ということで、次ちょっと裏で9月10月11月はやっておこうかなと思っております。次はね12月の、ダブルデート、多分本編とか最初僕が何も知らずにやったところのダブルデートをね、やっていこうかなと思っておりますので、そのつもりでやっていきたいと思います。ではここまでご視聴もありがとうございました。次回の動画もよろしくお願いします。じゃあねー、ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録をお願いします。コメントも待ってるんで今後もよろしくお願いします。じゃあねー。